けちゃう。ける？膝。可愛い顔して。お疲れ様です。え、何？今日の企画は斉藤さんで BTS 三宅 YouTube チャンネル登録者増やしてみたい。バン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 なんて言ったらいいんですかね、その同じ時間に相手が分かんない状態、そう電話のマッチングみたいなね、そうで知らない人と電話できるよっていうアプリなんですけど、変な使い方もよくされてるんですよね。おかしな人もいるんですよね、本当なんかね、で女の子目当てのね、 50m 走った後みたいな声出してる人がいるんですよね、みたいな人もいますけど、楽しく電話しようっていうアプリですよね。アプリです。ほんでやっていきましょう。レッツゴー。チャンネル登録お願いします。なにこれ、ちょっと俺トイレ行ってくるけど、ちょっとすいません。こんにちは。こんにちは。今いくつ？今ですか？今25歳です。わぁ、なんでだよ。25歳 NG でした。ババか、ちょっと25歳封印でお願いします。ババか。いけぼいけぼ、エチエチだし。え、ここから繋がらないんだけど。もしもし。あ、こんにちは。こんにちは。まあ、何してました？今ちょっとゴロゴロとかしてました。なんか、あの人の方ここから繋がらないって言ってた。え、聞こえてたんですか？今一人一人ですよ。一人何してるんですか？ゴロゴロしてた。そっちは一人で繋いでた。はい、一人で繋いでた。何歳ですか？19ですね。若い。いくつですか？35歳です。はい。年上とかって大丈夫ですか？20代が嘘っすね、じゃん。あ、すいません、プロフィールはちょっとごめんなさい。 YouTube とか見ます？普段。あ、35歳ダメでした。趣旨変わってきてない。おおおお、いけそういけそう。もしもし、みーちゃん？みーちゃんです。何してたの？お仕事をしてました。仕事してたの？はい。なんでだよ。もしもし。もしもし、はじめまして。はじめましてです。今日何やってました？あ、今日はお仕事してました。疲れ。ありがとうございます。仕事何してる？仕事はですね、なんかこう盛り上げたりとかしてます。あ、 YouTube やってるんですけど。俺もやってんだけど。え、何チャンネルですか？もう知りたくないんだけど。え、ちょっと教えてくださいよ、私たちも教えるんで。何系の YouTuber やってる？ボートレースのチャンネルなんですけど、 BTS ギャンブルだじゃん。みやきって調べてみてください。それってかなり需要あるでしょ。チャンネル登録してもらえます？え、じゃあでも俺ほら興味ないから、多分見なくなっちゃうと全然いいです。下がるからよくない。いや全然大丈夫です。もう見てください、もう毎日見てください。私たち顔可愛いんで。でもお前顔可愛いからって見にやん、興味なきゃ。女の子二人でやってるんですけど、ちょっと見てください。あー、こんばんは。もしもし。もしもし。こんばんは。はじめまして。はじめまして。何されてたんですか？今ベッドで横になってましたね。あら、眠たいですよね、この時間。そんなでもない、まだ。そんなでもなかったですね。
YouTube とか、ね、ごめんなさい話遮っちゃっていいよいいよ、あの YouTube とか見ますか？あ、見ますよ。実は私も YouTube やってるんですけど。いいね。ボートレースとか分かりますか？ボートレース、あ、分かるよ。ボートレースチケットショップ宮城って検索したら出てくるんですけど、よかったら登録してほしくて宣伝じゃねえかその通り。今ちょっと撮影も兼ねてるんですけど、なかなか聞いてくれる方がいなくて、うん、初めて聞いてちゃんと聞いてくださいました。嬉しいです。いや全然ありがとうございます。なんかありがとうございます。本当に お話ししていただいてありがとうございます。ところで登録はしました？しなきゃダメ。はい、しなきゃダメです。ちょっと一回サムネだけ見てもらっていいですか？何人いるんだよそこにあ、今2人です。 しかももう一人の子は本田翼さんにそっくりです。はい、 LINE モバイルしてます。ボートレースチケットショップ宮城。そうです。登録登録。なんかお二人とも美人ですね。ありがとうございます。じゃあその指をチャンネル登録にポチッとお願いしますあ、ちょっとどこで渋ってるかだけ教えてもらっていいですか？そんな渋るんですか？押すだけじゃないですか？渋る僕本当に渋ってると思います。え、もう押してくれたんですか？僕とっくに押してますけど。優しい、ありがとうございます。めちゃいい人。 YouTube のチャンネル、いや YouTube のチャンネル登録ぐらいいいでしょ別に。優しい、優しい、よかった。あなたに幸せが訪れますように。あ、切っちゃったもう登録してもらえたんで外されるわ切っちゃった。もしもし、 YouTube って見ますか？たまに見ます。え、あの、あ、おいくつですか？18です。あ、じゃあまだボートレースとかはしたことないですよね？したことないです。はい、ちょっと調べてほしいチャンネルがあって。いいですよ。いいですか？ BTS 宮城って調べてください。ボートレースは20歳からやってくださいね。あんまやんない。 BTS サムネ出てきました？サムネ出てきました。そこに映ってる黄色が私です。どうですか？可愛いですか？可愛いです。嬉しいです。え、これ動画になりますか？はい、動画になります。いいですか？大丈夫です、うん、チャンネル登録してくれました？じゃあしときます。え、ありがとうございます。嬉しい、その一番最新の100万円企画がちょっと全然伸びてないんで、よかったら1日10回ぐらい見てください毎日再生してください。了解です。ありがとうございます。幸あれ、受験頑張ってくださいね。ありがとうございます。また YouTube でお会いしましょう、はい、さようなら。はい、めっちゃ労力使うね、話するの。もしもーし。また行く。こんにちは。こんにちは。今日何しよると？今ですか？うん。あ、今はあの YouTube 撮ってました。え、YouTuber？ はい、そうなんです。ボートレースとかします？あー、しない。え、福岡の人ですか？地元福岡。福岡ボート行ったことないです？近くは行くことはあったけど。あの、ボートレース場行ったことない。今 YouTube の企画で。斉藤さんで登録者数を増やそうっていう企画をやってるんですよ。すごい企画やね。そう、だからちょっと検索してほしいんですけど、時間あります？今全然時間あるよ。うわ、優しい、さすが九州男児。それ、あ、サムネ見えました？サムネ100万円投資。あ、そうです、それの黄色が私です。マジで100万円投資した？はい、そうなんですよ。すごくないですか？当たった？え、当たりましたよ。あ、それは YouTube を見てください。はい、再生してください。今、ちなみに赤色の子もいるんで。二人でやるよりと。そうです。あ、みんなで、みんなでやってます。みんな、結構いろんな人がおる。そうです、そうです。え、藤波さんと、あ、コラボしてんの？プロレス好きなんですか？大好き。え、藤波辰巳さんとご飯も行きましたよ、私。成功。じゃあ、チャンネル登録の方、お願いいたします。してくれました？あ、今からするよ。ポチッと押したら教えてください。
わあ優しい、ありがとうございます。これあのいつか多分 YouTube 載ると思うんでぜひ見てください。乗るんかい。はい、あと100万円企画もぜひ見てくださいね。100万円企画ね、いくらになったか見とこう。じゃあ私たちからのありがとうを受け取ってください。せーの、ありがとう。じゃあね。超いい人、優しい人いっぱい。電話番号聞けばよかった。なんかいい人もいるもんですね、世の中には。なんか本当になんか人の愛に触れて今心いっぱいになりました。まだ行く。もしもし。何歳ですか？21です。はい。何ですか？あ、しないです、さよなら。え、なんですか？でも急に見せてくるんじゃなくてちゃんと許可を得るっていうあたりは評価したい。評価したい。うん、もしもーし。あ、はじめまして。こんばんは。今おいくつでございますか？今27歳です。おー、ボートレースとかやらんね。YouTube でボートレースのチャンネルやってるんですよ。あー、そういうことですね。はい、あ、ちょっと調べてくれます？いいですよ。優しい。チャンネル、おかしなことしてないですよ。ほんまや、ボートレースチケット。あ、そうです、それです、それです。100万投資し、そうなんです。 OK か、すげえ、こんなチャンネルあるよ。それの、あの女の子たちが私たちです。どうですか、可愛かったらチャンネル登録してください。さあ、あなたはどうしますか？可愛いのでチャンネル登録してください。やったー。嬉しい。どんだけいい人なんですか？全然全然。え、ちなみにですけど、彼女って言いますか？彼女はいないです。え、とりあえず住所と電話番号教えてもらったんです。怖い怖い、怪しいでしょ。いつかあの YouTube に多分上がると思うんで、これ分かりました、登録して、はい、待っててください。いつかお会いしましょう。じゃあいつかね。はい、ありがとう。はい、もしもーし。今何してるんですか？何時間ぐらいしてるんですか？10分くらいかな。長い。その赤のパンティはやっぱ勝負パンツなんですか？これはまあ、これは普通かな。普段何色のパンツが多いんですか？色が多いかな。なんで今日は赤の気分なんですか？いや、まあ、そんな気分っていうか、たまたまそうね。彼女います？つうか、みーちゃんビデオつけれる。みーちゃん今ビデオつけたらもう本当にとんでもないことになります。もしもし。もしもし。え？何がダメでした？やっぱちょっとエッチそうな声じゃないとダメなんですか？はい、ダメだな。こんばんは。こんばんは。何のチャンネルなんですか、これ？これボートレースのチャンネルなんですけど、見ていただけたら。1000人くらいのやつですか？あ、そうです、そうです、そうです。あ、わかりました、します。ありがとうございます。優しい。ありがとうございます。有名になってください。いや、泣いていいですか？あ、OK です。じゃあ行きますよ、から。行きますって。あ、なんですか、今ライブとかですか？あ、ライブじゃないんですけど、あの収録なんですけど、これ動画に上がるんですけど、大丈夫ですか？あ、いいっすよ、全然。わー、優しい。チャンネル登録して待っててください、上がるの。わかりました、じゃあ見ますな、自分。優しい。優しい。ありがとうございます。解除しないでくださいね。あ、しないっすよ。ありがとうございます。ありがとうございました。切るの早。優しい。有名になってくださいって言われましたね。嬉しかったね。しかもさ、男の人が出て、いや本当にどうしましたってこうやって切らずに話聞いてくれて、どんだけいい人なのって。いや、なんか斉藤さん
いいアプリでしたね。なんか私も想像してたよりなんか心温まりました、うんね、なんかもっと普通に話も聞いてもらえないもんかと思ってた、うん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 、聞いてもらえなかったけど最初街中もやりましょう今度。うわ時間取られたあんたなんよ広げたのパンツの話パンツの話すな。まあ、なんで今日赤なんですか向こうのもさんそんな気分じゃないやろにねチャンネル登録、グッドボタン、斉藤さんよろしくお願いします。インスタもフォローお願いします。ツイッターもお願いします。 BTS みやき、あのプレゼント企画とかもやっておりますので夢になってくださいって言われたんであの男の子に恩を返すために1万人目指しましょう。出てくださった皆様ありがとうございました。ありがとうございました。幸あれ。はい、ちょっと最高ビデオバージョンやらせてください。こっちから逆にもしもーし準備してっていうのがどうですか。見てみて、本当にもしもーし。あ、キッチンで見せれますか。ダメなんだダメなんだそれはダメなんだカメラって言いかけてたけど、ね、もしもーし。もしもー見せれる？うん。あ、見せて。あ、そう見せて。え、ちょっと先に見たいな。先足見せて。あ、先にちょっと見せて。対等じゃなくないです？足と。確かに足でいいんだ。うん、おっぱいとかじゃないんだ。うん